水猫脳は、シソカミズトラ脳族の一年生植物である。アクアリウムで栽培されることもあり、イエローオーランダプラントの名で流通している。日本、韓国、中国、東南アジアに分布。湿地や水田などに生息する、湿生植物。花部が地上に匍匐し、そこから茎が直立する。高さは15から50センチメートルになる。多数の枝分かれが見られる。 葉は細長い線形用で4から6輪性する。葉の長さは2から6センチメートル、幅2から4ミリメートル。花期は8から10月。茎の先端に長さ2から5センチメートル、幅5ミリメートルほどの直立する水上果樹をつけ、長さ3ミリメートルほどの花を蜜につける。花は下の方から順に開花する。花弁は白色、または泡紅色。おしべは 花から突き出しており、まばらに感毛を持つ。同族の水虎脳と類似するが、水虎脳は地下系を持つ。また、水虎脳は多年層であるが、水猫脳は一年層である。その他、水猫脳の過色が淡い白色であるのに対し、水虎脳の,の花は淡紫色であるほか、水虎脳の,の葉は3から4輪星であるなどといった点が異なる。 アクアリウムで用いられることがある。流通名はイエロー・オーランダー・プラント。ABC レッドデータブック愛知 2009P409ABCD 大久エ人、八島十美子、野の花巡り秋、初等編、P56。ありがとうございます。